皆さんこんにちは、ジェンです。ゆいです。はい、今回はですね、ゆいちゃんのレッスンです。はい、今回ですね、麻布十番にあるマイゴルフレミさんにお邪魔しています。いつもありがとうございます。こちら会員募集しておりますので、ぜひご興味ある方チェックしてみてください。はい、ということで今回は何のレッスンですか？今回はアプローチでざっくりとかトップをしちゃう人の、うんうん、いますね。まあ、原因、はい、わかりました。直し方を喋りたいなと思います。はい、あ、よろしくお願いします。今日はアプローチなんですけど、はい、大体こう100ミリ前後ぐらいの方ってスコアの 40% ぐらいがアプローチだと思うんですね、うん、ゆいちゃんちょっとだけこっちに、あ、緑、あ、緑のスコアの 40-50% ぐらいが多分アプローチパターンとかと思うんですけど、うん、それだけアプローチが重要になってくるんですね。で、よくレッスンの方とかに言われるのがトップしちゃうんですよ、ざっくりしちゃうんです。なんでですか、うん、で、まあこれ 40-50 ヤードじゃなくて本当にグリーン周りのアプローチだと仮定して、結構原因として一番多い、まあ、うん、アプローチの時って、まあ、7番やとか、まあ、アイアン結構真ん中にボールに構えますよね、はい、でもクラブが小さくなればなるほどボールってちょっとずつ右側に移動してきます、うん、この時に、まあ、みんなよく言うボールは右足よりで自分の体は左足よりこういう状態です、ね、うんうんうん、でこの時に体重左にかけてくださいって言うとこうなっちゃう、うん、これってただでさえボールの位置右側で右足立ってる状態で鋭角に入れようと思ってるのにもっと上から入りやすい形になってる。これまず1個トップの、左に乗せてくださいが間違ってるってこと？間違ってはないんだけど、うん、正しい体重がかかってこう、こういう感じ、あ、頭、そう、なるほどね、これが頭の位置ごとこくりついちゃう。なるほどね。だから左にかけてください。はい、これが、はいはい、はいはいはい、できるだけ頭の位置動かさずに体重だけこう左に、うーん、なるほど、わかりやすい。ここからこうだとこれ、うん、この私の目線からフェース見てるとすごい近くなります、うん、カメラだと分かりにくいかもしれないけど、うん、めっちゃ大げさにやるとフェース周りがこうで頭の位置動かして左にかけるとこうなる、うん、フェース立ったの分かるか、うん、そうね、すごい立ってる。で、頭の位置変えずに左に乗せてください。あ、そのままそうっていうのがまずトップの、これが一番多いトップなんだよ。へえ、なるほどね。ここからこの位置で打つと、うん、間違った。さらに間違ったかけ方ね。これが多分トップの理由。確かに。もともと立ってるクラブをさらに自分で立てて、さらに上から叩き入れる。はいはい。で、トップの理由っていうのがすごい多い。へえ、なるほどね。意識でやってる人いるかもしれない。うん、一番いいのは誰かにあの頭ちょっと持っといてって言ってもらって、うん、この状態でね、うん、頭ちょっと持っといてって言って、うん、持っといてもらって下半身だけこうやって左に持つ。基本はこれが正しい。なるほどね。勝手に頭も動いちゃってるかもね。そうそうそう、写真とかで見るとすごいわかる。なるほどな。まっすぐ立った時と自分が左足に体重を押してる時の写真、うんうんうん、頭の位置が変わってなければ OK だし、まあ、頭の位置が自分も左足より前に出ちゃうとすごい、うん、左に傾きするっていうの、うんうんうん、これがすごいトップで一番多い。だからざっくりざっくりで一番多いのはもう単純に力みすぎっていうのと、あと右の手首がほどけちゃう人、あーこのボール構えてますで、まあ、ちょっと上げると、うん、まあ、20ヤードぐらいのボール、うん、ちょっと上げます。でこの右手首の角度がボール打つ前にバンクほどけちゃう、うん、なるほどなるほど、結構ざっくりしてるパターンか。ここからこういう状態、はいはい、だから打っ
った後、こういうふうに猫手、うん、こういうふうに返しちゃってる人ね。そうがざっくり多いのと、まあ、さっき言ったみたいに力みすぎ、アプローチが苦手だから、うん、あもうやだ打てるかな打てるかな打てるかな、よし打とう打とう打とう、ギュッてなってあなるとざっくりしちゃう。なのでアプローチ基本はドライバーよりも、まあ、7番よりももちろん全てのクラブの中で絶対重いはずなんで、そんなに力まなくても勝手にヘッドって落ちてきます、はい、タイミング。なるほど。重い猫手にならないんじゃなくて実際はどうなるの、しないようにする、しないようにするっていうのはアドレスします、うん、この形のまま終える。おお、なるほど。これ戻してくるとアドレスも手首をロックするっていうと、うん、またそれでこれね、手首を、うん、手首の位置を変えないでっていうとそれで力んじゃう。確かにね、ギュッてなってね、手首ちょっと気にしないとダメだから、なんか手首ギュッてするってことはそれだけグリップを強く握っちゃうってことなんで、それで力んじゃうと思うので、うんうん、イメージは右手首の意識だけでいいと、左手首あんまり気にせず右手首だけこの位置、はいはい、だけ自分の中で動かさないようにする、うん、と確かになりそう、ちゃんと基本的に左手1本って打てる、うん、左手の力の方が必要な、うんうん、なので右手って添えるだけで添えてる方の手をの角度をちょっと気にする、動かさないようにね。そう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 、あーなるほどね、おーそれいいね。こっちの角度、右手の角度。ああ、それ良さそう。なんでこれが動けば動くほど。うん。みんな結構さアプローチも返すもんね、手首ね。そうこれね、だ返してるつもりはないんだけど。ああ、なるほど。結果的に返っちゃう。だバックスイングもこうコップを使いすぎたゆえのこの変な、うん、コップを使いすぎて。一番落としたい位置にヘッドが結果的に返ってくるっていう状態が起こりやすい。で、できるだけ右手の角度を変えない。なるほどね、分かりやすいわ。っていうのを意識してみてください。はい、分かりました。はい、ということで今回はアプローチ、はい、ざっくりしない、トップしないやり方についてゆうちゃんに教えてもらいました。はい、皆さんもぜひやってみてください。はい、この動画がいいなと思ったらチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。それでは次回の動画もお楽しみに。バイバイ。